本当改めて思うんですよ。データ付きね、今、はい、うちの弟に始めさせて、こんなに日数経ってないですけど、まだね。はい、今、おかげさまで01になって、毎日商品が売れ続けてるんですよ。そうですよね。まだ売上高が積み上がるってタイミングになって、今、やり方を覚えながら、どういう手順でやっていくかっていうのを見立ててるところですけども、はい、こんな簡単に01になる商売って、右向いても左向いても改めてないなと思って、早すぎるって01になるのこれ。僕、インターネットビジネスを始めてね、もう20年経つんですよ。はい、今年が終われば20周年みたいな感じなんですけど、一般のサービスの情報もいろいろ手を染めてきたんですけど、ほとんどの稼ぎ方が01がめちゃくちゃ難しい。僕自身は今ね、おかげさまでインターネットビジネスが出てますけれども、第三者に受け入れてザ・ゼロイチになりなさいって言った時に、どうやってゼロイチにさせるのかな、ロードマップが浮かばないのばかり、ちょっと才能いるよねっていうのが多かったですか。本命さんがされてること今からやれって言われても、ちょっとちょうどケイタさんがいろいろ昔挑戦してた時代、あの頃やっぱり文節って今振り返ってると難易度が急激に悪化していた時代なんです。昔だったらほら文章だけのメールマガジンとか、そうですね、でその頃ぐらいにちょうど SNS っていうの出てきたりとか、でどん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 今難易度上がってきてて、でほら YouTuber とかどんどん YouTuber が撤退してる様子が見えるんですよね。本当にトップな人たちがちょっと休みますとかいう報道を見るとちょっとびっくりしますけど、そんな儲かってて回ってたら休むわけないじゃんって、おそらく制作コストと見合わないと思う、投資に対するリターンがね。テレビ局みたいなことを一人やってますもんね。でそっちのプロたちもどんどん入ってきてるから、クオリティ高すぎますもんね、今の人たちの、トップの人たちのものって。はい、で商売っていうと物サービス情報、この3種類を売るっていう、はい、自分で売るかメーカーで、もしくは、はい、広告売ってから お小遣いもらうかとかね、その広告収入で儲けるかぐらいしかないと思うんですけども、はい、で間違いなく身内に関しても、もう物販しか、はい、教えられないんですよ。僕も聞かれたら物販やりましょうとしか言えないですね。リタさんなんかほら、いや、リアルビジネスやってるじゃないですか。やりたいですっていう人がいたら、あなた覚悟ありますかって言っちゃいますよね。あの、何千万も見るビジネスって話だじゃないですか。そうです、そうです。あの、最初に何千万用意できますかっていう話になっちゃうので。無課金で、みたいな、ないじゃないですか、こんなの。半月で黒字になるのでも多分1年くらいかかるんじゃないですかね。数千万投資して1年です。まあ、それ普通ですよ。だって、実は今、インターネットビジネスも、もちろん課金しないで始められる方法っていろいろあるんだけど、はい、おそらく収益が立ち始めるの、ゼロイチになるのに1年以上かなって、1年、2年かなって。だから、本当にリアルビジネスと全く一緒ですね。おそらくこんなのね、講座やって、皆さんに教えて、じゃあ1年、2年耐えましょうねって言ったら、ほとんど多分ね、数ヶ月で挫折すると思う。覚悟が必要になっちゃうものばっかりなので、で、覚悟したからといって、みんながみんなこう、うまくいくとも限らないじゃないですか。限らない。はい。なので、数量が高いから、ケイタさんなんか他にね、稼ぎ方してますからっていうね、あれですけど、インターネットのね、そういう人間もいっぱい持ってるわけですね、はい、なかなかないんですよ。今、まあ、僕もリアルはやってますけれども、もう一個事業何かやろうってなったら、もう物販ですよね、やっぱり。基本物販だと思います。じゃあ、そういう中で、やっぱり経営出しでこんな簡単にゼロイチになって、もうロードマップが見えるっていうか、おかげさまで経営さんが体験ができる。そうですね。本当、事例がもう、つんだんにありますからね。どういうことをすると、どんな風にこう、伸びていくのかっていうのが、事例もいっぱいあって、わかりやすいと思うんですよね。戦略が単純にいけすぎて、はい、でさっき経営さんに確認してたやつ、これで合ってますかって言ったら、合ってますよっていうね、はい、ちょっとそれは秘密ですけど、はい、僕のね、はい、あの体験コースで、はい、それを本当にパッと掴めるっていうのが経験不足とかいろんなものを見てこられたから、孔明さんはパッと掴まれると思うんですけど、まあなかなかビギナーがすぐパッと掴めるとは思えないですけど、それでもそれを言ったことを多分やるだけでもちゃんと結果が出るっていうところがすぐ出ると思うんで、これおそらく普通の人たちがやる方法よりもちょっと遠回りに見える一見ね。そうですね、僕がさっき言ったやり方って、はい、目先に利益が出ない方法、でももう3ヶ月後の利益が見えるっていう、もうこれちょっとね、資金力だったりそういうインターネットそのものの理解だったりっていうのも必要で、それによっては怖いんです、そういうやり方ってね、はい、確実に利益をチームが通すっていうのもあるんで、ね、いろいろあると思いますけどね、こんな出る一簡単に、ね、出るものが欲しいですよ。改めて経営立ちっていうのは素晴らしいなと思って、いいタイミングですよね、やるには本当に、なんかまだまだざるじゃないかっていうのがすごい見える。いや、まだまだざるですね、というのは、本当に一人の人が大きなメーカーさんとかがそれほど入ってきていないので、みんなこうちっちゃい零細企業だらけなんですよね。あとはまあ零細企業と、あとはその本当の個人の副業レベルの人だらけなので、そこまでこうがっつりやる人もいないので、緩やかな市場だなと思いますけどね。いやー、緩やかのんびりで、みんなダンボールやってんじゃないかぐらい見えると。そうですね、はい、でその中で、あの、戦略を持ってガシガシやっていく、今のメンバーたちもそうですけど、やっぱり1年で1000万毎月売り上げるようになるとかっていうのが起きちゃってるので、そういうレベルでやる人ってそんなにいないと思うんですよね。はい、ですので、まあそういう結果が出てしまうと思うんですよね、1年で、はい、今僕なんかもう一つね、ゼロイチになりやすいビジネスモデルとって、リアル世界の人間関係構築っていうね、めんどくさいステップがありますけど、そこが、はい、まあ防波堤になってるロイ式っていうやつだね。で、そこでは月賞1000万をもう上げられるようになってるんで、はい、ファンを持して経済式で本格的にっていうんですけども、はい、改めて、はい、美味しいビジネスモデルだな。そのロイ式を抑え、ケータ式を抑えって、これダブルで抑えるっていうのは相当な強みがあるはずなので、向上効果もあるんですよね、これ見てみると、はい。どちらからスタートしてもいいかなと思うんですけど、まあ、ロイ式の場合はちょっと資金が最初かかると思うんですけど、ケータ式から始めようが、ロイ式から始めようが、結構、その2つをダブルでやることによるメリットはすごく大きいかなとは思ってます。どんなビジネスを行うにも、頭にやっぱりね、1000万、2000万のことね、金っていうのは絶対必要なんですよ、っていうのは。それはそうですね。インターネットもそういう時代になってきてるんですよ、はい、なかなか無課金だけだと、狙った成果が出せないっていうような状態になってるんですよね、まあ、そうです。まあ、ビジネスの多分これは重要なポイントだと思うんですけど、やっぱり
初期投資をどれだけ抑えられるかってすごい重要だと思うんですよね。まあ、もしくは初期投資がね、参入を取るだけだから、そこ、もう資金持ってる人は狙って入ってくるっていうのは。ああ、逆にそうですね。ビギナーの人は最初に資金をかけるってなかなかしづらいとは思うので、生涯をかけてコンビニエンスとかに参入みたいな、ああいう、欲しいことは普通はやんない方がいいと思うあれはやばいっすよね、ちょっと。はいはい、どうやっても負けれるか見えないっていうか。ほとんど資本かからずに、大試しでも結構な収益が作れるものをまずやって、そこで結果出せなかったら、資本使わなきゃいけないビジネスはなかなかできないんじゃないかなと思うんですよね。ということで、ちょっと私は警察に稼がせてもらおうかなと思って、はい、もう本当に今、ネットビジネスであったとしても、時間とか変わらずにゼロ一になり合ってなんてほとんどないんで、まあ、あとは特にやってるんです。やってるか、周りにやってるか、どっちかやってるんで。目の前にある経営者もう逃げることなく、ね、はい、今立て始めるよりも後になればなるほど不利になっている部分で出てくることになりますね。そうですね、それは間違いなく早い方がいいね。早い方がいいですね。はい、ということで真剣に目の前の経営者に取り組んで01になって稼げるようになってもらいたいなと思います。はい。